動画？失礼します。はい。女性の。お客様はプロフィギュアスケーターの安藤美希様。電撃出産の公表から1年半以降、その自由奔放なキャラクターで何かと世間の注目を集めるミステリアスな氷の女王。今回ちょっとなんかトークでみたいな。はい、そうなんです。大好きなお料理を食べながら、お話をしたいなと。そうなんです。癒されたいなと。なるほど。わかりました。ちょっとお待ちください。はい。用意してきますね。はい。いやー、タイムリー。タイムリーだよね。でもさ、聞きたいよね。聞きたいでしょ。聞きたいです。そうだよね。どこまで話していいの？いや、もう行けるとこまで。わかんない。行けるとこまで完全さ、なんか全て俺のせいになるじゃん。そう、これはもはやおもてなしという名の安藤美希独占インタビュー。二宮、どこまで確信に迫れるか。失礼します。はい。大変お待たせしました。お料理の方できてますんで。まずはあらかじめスタッフが用意したお料理で安藤美希の胃袋をつか